韓国が必死に隠そうとした観光業崩壊の実態とは。韓国の観光業が深刻な危機に直面し、日本人観光客の激減に悲鳴を上げています。なぜなら、反日感情や治安不安、円安による割高感が重なり、観光客離れが加速しているからです。例えば、2019年の325万人から2023年には125万人まで激減し、世界からも厳しい評価を受けています。つまり、韓国観光業の構造的問題がついに表面化したのです。一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか。早速、最後までご一緒に見てみましょう。最近、驚くべき現象が起きています。韓国の観光業界が日本人観光客の激減に深刻な危機感を抱いているのです。お願いです。日本の皆さん来てください。そんな切実な声が韓国から聞こえてきます。一体何が起きているのでしょうか。海外旅行の選択肢が豊富になった現代において、日本人の旅行先選びに大きな変化が生まれています。特に注目すべきは韓国への旅行者数です。以前のような賑わいが戻ってこない状況に、韓国の観光関係者たちは頭を抱えています。しかし、なぜこのような現象が起きているのでしょうか。新型コロナウイルスによる世界規模のパンデミックが収束し、2023年になると、各国で海外旅行の制限が次々と解除されました。その結果、日本には再び多くの外国人観光客が訪れるようになりました。浅草の雷門や京都の清水寺といった日本を代表する観光地では、パンデミック前の活気が完全に蘇った光景を目にすることができます。しかし、お隣の韓国では全く異なる状況が展開されていました。観光地を歩いても以前のような人の流れが見られません。中でも最も深刻なのが日本からの観光客数の大幅な減少でした。この衝撃的な数字をご覧ください。韓国観光公社が発表したデータによると、2019年に韓国を訪れた日本人観光客は約325万人という記録的な数を誇っていました。ところが2023年になると、その数はわずか125万人にまで急激に落ち込んでしまったのです。これはパンデミック前の4割以下という驚くべき減少率です。さらに問題は深刻化しており、2024年に入ってからもこの減少傾向に歯止めがかからない状況が続いています。韓国観光業界ではこの数字を観光危機と呼んでいます。特にミョンドンや広大といった日本人観光客に人気だったエリアでは、日本語での接客を売りにしていた店舗が次々と閉店に追い込まれています。釜山の国際市場ではかつて8割を占めていた日本人観光客が今では2割程度まで減少し、多くの商店主がこのままでは生活できないと嘆いている状況です。韓国銀行の調査によると、観光収入の減少は年間約50億ドルに達し、これは韓国経済にとって深刻な打撃となっています。専門家たちは日本の若い世代からの関心が明らかに薄れていると指摘しています。これまで韓国は地理的な近さと比較的安い旅行費用、そして韓流文化の人気という3つの大きな魅力を武器に気軽に行ける海外旅行先として確固たる地位を築いてきました。日本人観光客は長年にわたって韓国のリピーター観光を支える重要な存在だったのです。しかし現在では同じアジア圏の近距離であっても台湾やベトナム、タイなどへと日本人の足が向かう傾向が強まっています。そして今やわざわざ韓国を選ぶ理由が見当たらないという厳しい声まで聞かれるようになっているのです。この現象は単純な観光客数の減少を超えて韓国経済に重大な影響を与える問題となっています。観光業が韓国の GDP に占める割合は約 4% という重要な位置にあり、日本人観光客の大幅な減少は宿泊業界、飲食業界、そしてショッピング関連業界といった幅広い分野に深刻なダメージを与えているのです。では、日本人の心が韓国から離れてしまった本当の理由は一体何なのでしょうか。
その答えを探っていくと、複数の深刻な要因が浮かび上がってきます。最初に挙げられるのが、韓国国内で高まる反日感情に対する日本人の強い警戒心です。韓国で繰り返される過激な反日デモ、慰安婦像の設置活動、そしてノージャパン運動の展開。さらには日本企業や日本製品に対する攻撃的な抗議行動まで。これらの様子がメディアで報道されるたびに日本人の間では大きな不安が広がっていきました。韓国に行っても歓迎されないのではないか。日本人であることがリスクになってしまうのではないか。そんな心理的な障壁がどんどん高くなっていったのです。実際に2019年の日韓関係悪化時には韓国国内でノージャパン運動が激化しました。この時期、日本製品の不買運動だけでなく、日本人観光客に対する冷たい対応や、時には敵対的な行動も報告されました。ソウル市内の一部店舗では日本人お断りの看板が掲げられ、SNS では日本人観光客を撮影して晒すような行為まで見られました。こうした経験をした日本人観光客の体験談がインターネット上で広まり、韓国は日本人を歓迎していないというイメージが定着してしまったのです。元駐韓大使の武藤正俊氏も著書の中でこの問題を取り上げ、韓国における反日行為の異常性を指摘。もはや訪れたいと思える国ではないという日本人の心理を明確に示しています。特に若い世代ほど SNS などでこれらの情報を敏感にキャッチしており、韓国を避ける傾向が顕著に強まっているのです。次に大きな影響を与えているのが2022年から続く歴史的な円安の問題です。かつて韓国旅行の最大の魅力だったコストパフォーマンスが著しく悪化してしまったのです。以前なら1泊2日の短期間でグルメとショッピングを満喫できるとされていた韓国旅行も今では日本国内旅行と比較して割高に感じられるようになっています。また観光資源の乏しさという根本的な問題も指摘されています。K-POP アイドルや韓国コスメを目当てにしたファンツアーには依然として根強い人気がありますが、それ以外の魅力となると選択肢が限られているのが現実です。歴史的な建造物や自然景観といった面では日本や他の近隣諸国と比べて見劣りするという声も少なくありません。そしてさらに深刻な問題があります。それは治安面での不安です。ここ数年、韓国では観光客を狙った詐欺やぼったくり事件が頻繁に発生しているのです。ソウル市内のタクシーで通常の10倍以上の料金を請求されたり、飲食店で寄った観光客のクレジットカードを勝手に使用して高額請求をするといった悪質な手口が後を絶ちません。特に深刻なのは韓国の一部タクシー運転手による外国人観光客を狙ったぼったくり行為です。インチョン国際空港からミョンドンまで通常3万ウォン程度の距離を15万ウォンで請求されたケースも報告されています。また、トンデムンやミョンドンの一部飲食店では日本人観光客に対してメニューにない高額な料金を請求する観光客価格が横行しており、被害に遭った観光客の口コミが日本の SNS で拡散されています。こうした問題は韓国政府も把握しているものの、根本的な解決には至っていないのが現状です。さらに、女性観光客に対するトラブルも深刻な問題となっており、オーストラリアの旅行サイトでは、女性が危険を感じる国ランキングに韓国が挙げられるほど、国際的にもイメージが悪化している状況です。このような厳しい現実を前に、韓国政府は焦りを隠せません。観光業の回復を目指して様々な対策を矢継ぎ早に打ち出しているのです。しかし、その効果は果たして期待通りのものなのでしょうか。韓国が最初に取り組んだのは治安対策の強化でした。特に注目を集めたのがオーダーメイド型治安システムという新しい取り組みです。これは日本のゴールデンウィークや中国の大型連休といった外国人観光客が集中する時期に合わせて人気観光エリアでの巡回パトロールを大幅に増強するというものです。目的はトラブルの未然防止と問題発生時の迅速な対応。さらに多言語での相談窓口を設け、通訳スタッフを配置するなど
外国人観光客向けのサポート体制も整備されました。また、韓国観光公社は日本人観光客の呼び戻しを狙った大規模なキャンペーンを展開。韓国の魅力再発見をテーマに掲げ、テレビ CM や SNS 広告を積極的に投下しています。格安航空会社との連携も強化し、航空券や宿泊費の大幅割引といったプロモーションも実施されました。しかし、これらの対策には根本的な問題があります。韓国の観光政策は一時的な問題解決に焦点を当てており、長期的な信頼関係の構築という視点が欠けているのです。日本の観光庁関係者は、観光は一度失った信頼を取り戻すのに何年もかかる産業。表面的な対策だけでは限界があると指摘しています。実際、韓国政府が打ち出した割引キャンペーンも根本的な問題である反日感情や治安への不安を解決するものではないため、一時的な効果しか期待できないというのが専門家の見方です。ところが、こうした必死の努力にもかかわらず、観光客数の回復は限定的なものにとどまっています。その最大の要因として挙げられるのが、日本人の間に根深く浸透した信頼の欠如という問題です。これまで韓国は困った時だけ日本に助けを求め、関係が安定すると再び反日の姿勢に転じるという行動パターンを繰り返してきました。このような政治的な二面性が何度も繰り返されてきたことで、日本の一般市民の間にも深い疑念が根付いてしまったのです。また裏切られるのではないか、今度もすぐに態度を変えるのではないか。そんな不信感が日本人の韓国旅行への意欲を根本的に削いでしまっているのです。一方、韓国メディアの間でもこの状況に対する危機感が高まっています。日本人観光客の激減が国内経済に与える深刻な打撃について真剣な議論が始まっているのです。韓国の有力メディア聯合ニュースが発表した調査結果は韓国にとって衝撃的なものでした。日本を訪れた外国人観光客のリピート率が 61.6% という高い数値を記録しているのに対し、韓国のリピート率はわずか 38.6%。この極端な差が示すのは観光客の満足度における決定的な違いです。報告書では治安面での対応や観光客へのサービス品質の差を改善しない限り、観光立国としての地位は危険な状況にあると警鐘を鳴らしています。さらに深刻な問題として外国人に対する差別的な言動の存在も指摘されています。特にウェッキという別称の問題は韓国にとって看過できない課題となっています。この言葉は外国人を意味するウェブインとゴキブリを意味するパクイボルレを組み合わせた造語だというのです。なんともひどい表現ですが、こうした差別的な言葉が SNS 上で外国人ユーザーの間に広まり、韓国に対する印象をさらに悪化させているのが実情です。これらの表現がインターネットで拡散されることで、韓国の観光イメージは国際的に大きなダメージを受けています。結果として、韓国政府がどれほど表面的な対策を講じたとしても、根本的な意識改革が行われない限り、真の観光回復は望めないという厳しい現実が浮き彫りになっているのです。韓国が観光客の減少に苦しむ一方で、まさに対照的な成功を収めている国があります。それが私たちの日本です。近年、日本の観光業界は世界でも類を見ない快進撃を続けており、観光立国としての地位を不動のものにしているのです。この驚異的な成果の背景には、一体どのような要因があるのでしょうか。まず注目すべきは、日本が誇る圧倒的なリピート率です。世界の観光業界においてトップクラスの数値を記録し続けており、国際的な注目を集めています。2023年には過去最高となる約2500万人の外国人観光客が日本を訪れました。パンデミック後の回復スピードは他の国々と比較しても圧倒的で、その回復力の強さに世界が驚嘆しているのです。日本政府観光局の調査では、外国人観光客が日本を選ぶ理由として治安の良さが 89%、清潔さが 87%、おもてなしの心が 82% と高い数値を示しています。
特に欧米からの観光客は日本では夜中でも一人で歩ける安心感があると評価しており、これは韓国との大きな違いとなっています。また、日本の観光業界では外国人観光客も日本人と同じように扱うという姿勢が徹底されており、外国人だからといって料金を上乗せしたりサービスを手抜きしたりすることはありません。この平等な対応が外国人観光客の高い満足度につながっているのです。特に目立つのが欧米や東南アジア諸国からの旅行者の増加です。彼らが日本に魅力を感じる要素として安全で清潔な環境、豊かな文化的背景、そして心温まる親切な対応といった複数の要因が挙げられています。国際的な評価ランキングでも日本は常に上位に位置しており、イギリスの有力情報誌モノクルによる住みやすい都市ランキングでは東京や京都が常連となっています。特に京都については歴史的な伝統とモダンな文化の絶妙な融合が高く評価され、欧米人の行ってみたい都市リストでは必ずと言っていいほど名前が挙がります。しかし日本の魅力は観光資源だけにとどまりません。鉄道システムやインフラ整備の面でも非常に高い評価を受けており、外国人から初めてでも安心して旅ができる国として絶大な信頼を得ているのです。最近では地方自治体が主導して多言語対応アプリの開発や Wi-Fi スポットの拡充、地域通訳サービスの充実など、訪日外国人の利便性をさらに高める取り組みが進んでいます。このように日本は世界の観光客が求める安心清潔文化継続性という全ての要素を高いレベルで兼ね備えているため、何度でも訪れたい国としてリピート率の向上につながっているのです。対照的に韓国のように魅力が特定の分野に偏った観光や安全面での懸念がある国との差が開いていくのはある意味で自然な流れと言えるでしょう。さらに注目すべき変化として近年の訪日外国人観光客の動向に大きな進化が見られます。それが地方志向の高まりです。従来の東京、京都、大阪という定番のゴールデンルートから離れ、富山、香川、熊本、秋田といったまだ広く知られていない日本の魅力を体験したいという動きが活発化しているのです。この背景には SNS の急速な普及が大きく関わっているとされています。YouTube や TikTok などのプラットフォームでは現地でのリアルな体験が動画として紹介され、世界中の視聴者が日本の新たな魅力を発見しています。混雑していない穴場の温泉地、レトロな街並みが残る地方都市、自然と共存する農村での体験など、こうしたストーリー性のある体験型観光が注目を集め、他国との差別化要因となって静かなブームを巻き起こしているのです。日本政府観光局もこの流れを積極的に後押ししており、地方誘致に本格的に力を入れています。2024年度からは持続可能な観光地、サステナブルツーリズムとして自然保護や地域経済への還元をテーマにした大規模なキャンペーンを展開。これにより日本人も気づいていなかったような地方の隠れた魅力が世界に向けて発信されるようになっています。一方で韓国ではこうした地域の独自性を生かした観光政策がまだまだ不十分でソウル一極集中型の傾向が続いています。その結果、観光客にとっての選択肢が少なく、訪問後の満足度が伸び悩む一因ともなっているのです。また、パンデミック以降に世界中の旅行者の意識が大きく変化したという点も重要です。それが旅行先の安全性重視という傾向です。かつては観光スポットの魅力や物価の安さなどが旅先選びの主な基準でしたが、近年では治安の良さ、トラブルの少なさ、言語面での不自由のなさなど、心理的な安心感が大きく重視されるようになりました。アメリカの旅行保険会社、ワールドノマドが実施した2024年の旅行者アンケートでも、治安の良さが旅行先選びで最も重視する項目として、全体の 68% が回答しています。さらに、医療サービスの信頼性やトラブル時の対応体制なども重要な判断材料となっており、日本はこれらすべての項目で常に上位にランクインしているのです。
日本国内では観光庁と警察庁が連携して主要観光地における多言語対応の交番設置や観光警察官の配置が進められており、外国人旅行者が安心して滞在できる体制が整えられています。また、災害リスクに対する対策も充実しており、多言語での避難アナウンスや専用アプリの導入なども各地で積極的に推進されています。対して韓国では観光客をターゲットとしたぼったくりや性的トラブル、外国人に対する差別的言動などが多く報道され、旅行者の安全に対する不信感が広がっています。これまでお話ししてきた日本人観光客の韓国離れと日本観光業の成功について、世界各国の人々からは実に興味深い反応が寄せられています。外国人ならではの視点から見た率直な意見の数々をご紹介していきましょう。観光に来てほしいならまずその愛想の悪い接客をどうにかしなよ。日本人の丁寧さと比べたらまるで別世界だわ。日本は心地よくて、どこへ行ってもありがとうって言われる。韓国はレストランで水すら投げつけられそうになったわ。日本のおもてなし文化ってガチで世界一だと思う。韓国のサービスは機械的で上から目線なんだよな。正直日本を知ってしまったら、もう他のアジアの国なんて物足りない。韓国も嫌いじゃないけど魅力が単調すぎるのよ。あの反日でも見たら、日本人が行きたくなくなるのも当たり前。歓迎ムードゼロだもん。日本は一人旅にも最高。韓国はソロで焼肉を食べられるレストランすら少ないじゃん。空気が読める日本と空気が張り詰めた韓国、どっちを選ぶかは明白よ。旅行中に安心して道を聞ける国が日本。韓国はそもそも道を聞く雰囲気じゃない。韓国の観光地ってどれも似たような感じで飽きる。日本はエリアごとに個性があって探検が楽しい。韓国でタクシーに乗ると緊張するけど、日本でタクシーに乗ると眠れる。もうこの違いだけで勝負は決まってる。ぶっちゃけ韓国より台湾の方は街で優しい。でもその上の優しさを持つ日本は別格。あれは人類が目指す最終形態だと思う。K-POP は好きだけど、韓国旅行に行きたいってわけじゃないな。だって日本の温泉とラーメンには勝てないんだもん。日本が好かれるのは当然だろ。だって人間関係までストレスフリーなんだから、他国と比べたら感動ものよ。何が悲しくて態度の悪い国に金払ってまで旅行するんだよ。観光って気分のいい思い出が目的でしょ。韓国が嫌いとかじゃないけど、ぶっちゃけ SNS 映えしか売りがなくない。なんか深みがないんだよな。あれだけ反日しといて日本人来てくださいってさすがにズうずうしすぎるでしょう。切り替え早すぎて寒気がする。確かに物価は韓国の方が安いけど、それ以上に日本は価値に見合う体験がある。つまりコスパが良いってこと。自分は何度も日本に行ってるけど、空港からもうワクワクする。韓国はトランジットで1回降りたけど、それで十分だったかな。フランス人は品に敏感なんだけど、日本の控えめで優雅な美学には共感できる。韓国のはちょっと強すぎるかな。私たち東南アジアの人間から見ても、日本の観光のクオリティは神レベル。韓国も悪くないけどリピーターになる気にはなれなかった。これらの声からもわかるように、観光客を真に引きつけるのは、名所やグルメだけではありません。安心して訪れることができる雰囲気と、心からの歓迎の姿勢こそが、最も大切な要素なのです。世界の観光業界では、ハード面の充実だけでなく、ソフト面での質の高さが成功の鍵を握っています。つまり、美しい景色や美味しい料理があったとしても、それを提供する人々の心構えや接客の質が伴わなければ、真の満足は得られないということです。日本が世界中から愛され続ける理由は、まさにこの点にあります。おもてなしの心、相手を思いやる気持ち、そして何よりも全ての人を平等に歓迎する姿勢。これらが組み合わさることで、日本は他国では決して真似できない独特の魅力を生み出しているのです。
一方で、韓国が真に観光立国を目指すのであれば、反日という足かせを外し、外国人観光客、特に日本人に対して真摯に向き合うことが必要でしょう。表面的な割引キャンペーンや一時的な治安対策だけでは根本的な問題は解決されません。大切なのは訪れる人すべてを心から歓迎し、安心して楽しめる環境を継続的に提供することです。観光とは単なる経済活動を超えた人と人との心の交流です。その本質を理解し、実践できる国こそが真の観光大国として世界から選ばれ続けるのです。皆さんはどう思われましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。中国の復興の速さは世界一。とあるアメリカのトーク番組で一人の中国人大学生が話した一言に会場が静まり返りました。そんな中で一人のアメリカ人女性が話した内容に番組への称賛が相次ぎました。彼らのやりとりは SNS によって拡散され、全米から称賛を浴びることとなりました。一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか。早速、最後までご一緒に見てみましょう。アメリカでも地震の多い場所であるカリフォルニア州。私の名前はスコットと言います。アメリカにあるロサンゼルスで報道関係の仕事をしています。2024年12月5日、アメリカ西部にあるカリフォルニア州北部沿岸でマグニチュード 7.3 という比較的規模の大きな地震がありました。実はここカリフォルニア州は全米でも比較的地震が起こりやすい場所で、その地形や地理的特徴からも津波のリスクがゼロではありません。さらに1年を通じて山火事のリスクが高く、多くのセレブが山火事の被害に遭っています。そのためロサンゼルスでも西海岸の地域では地震や津波、そして山火事などに対する防災の意識が強く、地震などが起こってからの避難や日頃からの食料の備蓄などには余念がない人が多いです。私は今回ハリウッドのトーク番組で災害について様々な意見を交換するトーク番組のディレクターに就任しました。この番組の趣旨は日頃の防災に対する意識を高めるだけでなく、様々な国の大学生や有識者が意見を交換したりすることで教養や知識を深めるということにも狙いがあります。まずカリフォルニア州という地域は北米プレートと太平洋プレートの境界域にあり、日本と同様の地震多発地帯として世界中に知られています。カリフォルニア州は1994年にノースリッジ地震という大地震に見舞われた経験があり、多くのインフラに影響をもたらしました。その当時、耐久性に優れ、崩れないと言われていた高速道路なども地震で割れてしまい、多くの人たちが被災したこの地震はアメリカ中に衝撃を与えました。そしてこの地震はアメリカ経済において最も大きな損害となった地震にもなったのです。アメリカは政治、金融、エンターテイメントの3つの要素がそれぞれの地域で拠点が分かれています。エンターテイメントの拠点であるロサンゼルスは多くの人気映画や人気ドラマを生み出した名俳優たちの生活の拠点としても知られています。巨万の富が生まれる場でもあり、アメリカ経済においても重要な拠点です。世界中の多くの人たちがハリウッドを一度でも見てみたいという人たちが溢れ、観光産業も経済に貢献してくれる場所でもあります。そのため、カリフォルニア州が地震によって大きな打撃を受けると、アメリカ経済全体が傾きかねないのです。そのため、地震の多いカリフォルニア州では、災害が起きた際、復興にかける時間が長ければ長いほど、アメリカ経済の停滞を招くリスクとなってしまうのです。1994年の大きな地震では、日本の東日本大震災ほどの甚大な被害はもたらされなかったものの、大勢の負傷者や死者、家を失った人たちが出ました。さらに、カリフォルニア州は海に面しており、地震の震度によっては津波を防ぐことはできません。風が強く吹くと山火事が民家に飛び火してしまい、二次被害や三次被害とどんどん被害が大きくなっていってしまうのです。
そうしたことから私たちの番組ではアメリカの芸能の拠点において万が一のことが起こった時どう対処していけばよいのかという意見交換の場をトーク番組に設けました。中国と日本の災害復興の違い。トーク会場には建設業界や政治家など様々な業界で働く人が意見交換のために訪れていました。番組の収録が始まると多くの人たちは地震や津波が多いインドネシアやフィリピンなどアジア地域の復興に関心を寄せていました。そこで一人の大学生が中国は四川省の大地震など多くの災害に見舞われているが幾度となく復興し町を立て直してきた。中国は災害からの復興が非常に早く復興に関しては世界でトップレベルの実力だ。まさにアメリカは中国の復興を見習っていくべきだ。と意見を述べた学生がいました。続けて中国人学生はこのようなことも述べていました。中国には4000年の歴史があり、様々な歴史的建造物がどの地域にもある。地震で倒壊してしまった歴史的建造物を残していくことはとても大変だが、これは中国の高度な建築技術だからこそできることだと思う。日本やインドネシアでは到底無理だろう。と話しました。この言葉に討論会を行っている会場が一瞬にしてどよめきました。なぜならアメリカ人は中国の建築技術に関して彼らの国が世界で最も優れているとは聞いたこともなければそのような認識などしていないからです。中国の建築技術に関してアメリカで有名なのはずさんな建築管理によって多くの怪我人が発生した事故など、その多くが痛ましい結果となっているものをニュースを通じて見ています。それなのに地震の復興に関しては世界で群を抜いて中国だけが優れているとは合理的ではありません。会場で多くの人たちが中国人の言葉に疑問を抱いているとある一人のアメリカ人女性がその中国人の発言に対して異議を唱えました。私はあなたの言っていることが正しいとは認識できません。なぜなら私たちは東日本大震災という日本の大地震を目の当たりにし、四川省で起きた地震よりも痛ましい結果となった。あの地震が起きた場所がたった1年でどのようなところまで復興を遂げたのか、その結果を知っているからです。すると中国人の大学生はその女性に対して感情的に反論しました。中国には14億人以上の人が住んでおり、日本の倍以上の大工が中国には住んでいます。日本の大工よりも経験豊富な人が大勢いるということです。つまり人材という資源や国土の広さといった資源に関しても中国の方が日本よりも勝っています。だからこそ自然災害への対応も日本以上に中国の方が迅速でより確実な復興ができますと話していました。しかし会場の人々は中国人学生の言葉に疑問を呈します。するとアメリカ人女性は中国人学生にこう話しました。ではあなたは経験豊富で優秀な人材が人口に対して比例しているという考えを持っているということですね。ではなぜ中国は日本から多くの製品を輸入したり、マンションなどの建設現場での痛ましいニュースは日本よりも多いのでしょうか。それだけではありません。私たちは日本の復興の速さよりも日本が様々なリスクを回避して素晴らしい建物を建築しているところに関心を持っているのです。中国の耐震技術は世界一と言えるでしょうか。もし中国で建てられた建物の耐震技術が世界一というのであれば、なぜ日本よりも強い地震は滅多に起こらない中国で、日本より多くの建物が倒壊するのでしょうと中国人学生に問いかけました。中国人学生は自国の建築技術や災害対策が世界一と豪語していたにもかかわらず、その根拠は何一つ持ってはいませんでした。それどころか、女性の論理的な問いかけには何一つ答えることができなかったのです。そして女性はこう続けました。日本という国は世界でも群を抜いて地震が多く、
これまで、私たちも心が痛くなるような、痛ましい震災を何度も経験してきました。東日本で起こった津波を伴う地震や、今回、石川県で起こった地震、豪雨は、まさにその代表と言っても良いでしょう。しかし日本の復興の速さは、目を見張るものがあります。日本といえば、第二次世界大戦で、東京や長崎、広島、多くの地域が、空襲によって、焼け野原になりました。にもかかわらず、終戦から10年が経過すると、日本は敗戦国とは思えないほど、経済を発展させ、我々先進国の仲間入りを果たした、数少ないアジアの国の一つですよね。日本の素晴らしさは、復興に向けて街を再建する中で、建築という力だけでなく、経済的にも、復興を成し遂げる力があることです。津波の被害に遭った数ヶ月後には、新幹線が再開通し、事故なく運行できるまでになるには、相当な時間が必要なはずです。単に彼らの賢さだけでなく、彼らの勤勉性や粘り強さ、絶対に復興させるという意志の強さ、そういったものが復興を後押ししていると私は感じています。と女性が話すと、会場中は大きな拍手が響き渡りました。そして討論をする有識者たちの中では多くの出演者たちが、日本の建築技術は安全性が高く、耐震性に優れた建物を建ててくれる。ロサンゼルスからサンフランシスコにかかっているゴールデンゲートブリッジや、この国の鉄道技術は日本の建築技術を活用したり、日本の技術を学んできた多くの職人によって作られてきました。ロサンゼルスは今後大地震が起こりうるとも言われており、津波が起こらないという保証もありません。多くの人命を助けるためにも、ライフラインをより確固たるものにするには、日本という国の技術を取り入れる必要もあるでしょう。という意見が一致したのです。米国人女性は日本の災害対策や災害意識についてよく知っており、彼女は東日本大震災の教訓を受けて、防災意識がさらに高まったと話していました。進化しつつある日本の防災対策。日本のホームセンターには様々な地震対策のグッズが販売されています。そして日本は阪神淡路大震災をはじめ、様々な大地震を経験した経験を生かして、地震や台風などの災害対策に関連した様々な法律が整備されています。地震防災対策特別措置法や大規模地震対策特別措置法などが整備されています。そして地震などの災害に見舞われた人たちを救助するための法律も用意されており、国を挙げて災害対策に取り組んでいるのです。中でも建築基準などは事細かに明記されており、地震に耐えられるための建築基準が設けられています。さらに一人一人が大きな地震が起きても冷静な避難行動ができるよう、学校や会社などでは避難訓練を行うことが義務付けられています。そして学校など多くの人々が使用する公共施設は国や自治体の公費で建て替えなどの費用が賄われます。そして中国と日本の防災で異なる点は、日本のどの地域でも住宅の多くはある程度の地震の揺れに耐えられるように設計されています。日本の耐震基準は世界でも最も厳しく、現在の日本で建物を建てるには、この厳しい耐震基準をクリアしなければなりません。そして建て替えることが厳しい古い家や家具を固定したいといった場合には、ホームセンターなどで固定するポールなどが手軽に手に入れられることができます。一方、中国やアメリカは地震や災害に対して日本ほど明確な基準や施策が定められていないことから、このような法律を整備していく必要があるでしょう。そして日本の大地震などに見舞われた際の日本人の行動を見てわかる通り、日頃からの災害対策は一人一人の心がけが大切です。日本では避難に関しても個人の判断で避難が可能であることはもちろん、危機が差し迫った場合には避難命令なども整備されています。この避難命令に関してはハリケーンなどで災害に見舞われた際のアメリカと同じような法的なものが適用されると言われています。このように法律や日頃の意識づけといった一つ一つの積み重ねによって災害に強い地域を作り上げていくことが大切なのだということを私たちはこの番組を通じて
学ぶことができました。いかがでしたでしょうか？このような災害などに対する対策は、日本だけでなく、世界中で必要とされている要素であることが分かりましたね。特に昨今は、記録的豪雨や熱波、そして雪害など、様々な自然災害により、多くの地域が被災しています。今や地震だけでなく、多くの災害はいつ起こるか分かりません。私たちも彼らのように日頃の災害に備え、これまでの経験で得たことを教訓としていきたいですね。皆さんはどう思われましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。こんな国、見たことない。旅先で出会う驚きと感動、そして異なる文化との触れ合いが、人々の心に変化をもたらします。家族の絆や友情が深まる瞬間を通して、新たな価値観と温かな物語が描かれる旅の軌跡。今回は、驚きと発見に満ちた感動的なお話です。イギリス人のブレンダさん一家が最後に旅行を楽しんだのは、娘が生まれる前のことでした。夫婦は当時、バックパックを持って、ヨーロッパの古城を巡ったり、中南米の遺跡を訪れたりと、異文化や壮大な風景に触れる旅を楽しんでいました。しかし、娘が生まれると、生活は大きく変わりました。長距離旅行は難しくなり、夜泣きやおむつ替えといった日常の忙しさが、家族旅行のスタイルを大きく変えたのです。今回は、異文化との出会いが人々の心に変化をもたらす感動と発見に満ちた旅のお話です。それでも、ブレンダさん一家は家族で過ごす時間を大切にし、近場で楽しみます。週末のキャンプや地元の観光地へのドライブは、家族にとって貴重な思い出となりました。娘が10歳を過ぎる頃には、短期間で楽しめるリゾート地や国内旅行へも出かけるようになり、少しずつ旅の幅が広がっていきました。そんなある日、娘が日本に行きたいと話し始めたのです。その理由は日本のアニメでした。画面に映る神社や桜、和風の街並みが心をつかみ、それを実際に自分の目で確かめたいと思うようになったといいます。普段は控えめな娘がスマートフォンで日本の観光地を調べたり、自分なりに行きたい場所をノートにまとめたりする姿は、両親にとって驚きでした。その熱意を見て、ブレンダさんと夫は、娘の夢を叶えたいと思うようになりました。さらに、今回の旅にはもう一つ、特別な目的がありました。それは、ブレンダさんの親友メリルさんを訪ねることです。メリルさんは大学時代からの大切な友人で、数年前に中国人男性と結婚して中国に移住していました。しかし最近、彼女がその男性と離婚し、イギリスへの帰国準備を進めているという話を聞いたのです。メリルさんを励まし、彼女との友情を確かめるため、ブレンダさんは中国にも立ち寄ることを提案しました。こうして、ブレンダさん一家の旅行は、娘の夢と友情の絆をテーマにした特別なものになりました。そして、いよいよ旅立ちの日を迎えます。まず向かったのは中国。しかし中国への旅行は、これまで経験したことのない文化や習慣の違いに直面し、ブレンダさん一家は大きな衝撃を受けることになります。中国行きの飛行機へ搭乗後、ブレンダさん一家の隣には、1歳ほどの子供を連れた中国人家族が座っていました。ブレンダさんたちは多少の騒がしさには慣れているつもりでしたが、予想を超える出来事に直面します。子供が座席に座るのを嫌がり泣き続ける状況に、母親が必死に対応していましたが、次第に母親は周囲を気にすることなく、乗務員を呼びつけます。そして、子供が静かに眠れるようにと、当然の権利のようにビジネスクラスへの移動を要求したのです。その言葉にブレンダさんは耳を疑いました。最初は聞き間違いかと思いましたが、乗務員が丁寧に断ると、母親はため息をつき、さらに驚くべき行動に出ます。彼女は通路に布団を敷き、子供を寝かせ始めたのです。この行動に乗務員が再度注意しますが、母親は自分の主張を曲げず、機内の責任者が対応に出てきて、ようやく席に戻るという事態になりました。
この一連の出来事により、機内の雰囲気はすっかり変わり、ブレンダさん一家も驚きと戸惑いの中で、フライトを過ごすことになりました。中国到着後、メリルさんと再会を果たしたブレンダさん一家は、彼女の案内で、市内の有名なレストランへ向かいました。外観は豪華で立派な建物で、装飾も華やかだったため、期待を胸に店内へ足を踏み入れました。しかし、そこで待ち受けていたのは、耳をつんざくような騒々しい話し声と喧騒でした。席についても周囲の大声や笑い声が絶えず、会話をするだけでも一苦労。そんな中料理が次々と運ばれてきましたが、すべてが油たっぷりの炒め物や揚げ物ばかりで、濃厚な油の風味が口いっぱいに広がり、すぐに満腹感を感じてしまいました。娘も初めは興味を持って食べていたものの、次第に箸が止まり、もう無理といった表情を浮かべる始末でした。さらに、周囲のテーブルでは大量の料理が食べ残され、皿に盛られたまま放置されている光景が目立ちました。ブレンダさんはこれが文化の違いなのだと理解しようと努めましたが、そのギャップは予想以上に大きく、家族全員にとって強烈な印象を残しました。翌日、メリルさんの案内で地下鉄に乗ることになりましたが、そこでもまた驚くべき体験をしました。駅に到着すると、空港並みのセキュリティチェックが行われており、大きな荷物検査機や金属探知機が設置されていました。すべての乗客が荷物を預け、徹底的に手荷物を調べられる光景は、ブレンダさんたちにとって異様でした。これが中国では当たり前だとメリルさんは説明しましたが、公共交通機関を利用するたびに、このような厳重な検査を受けるのは、ブレンダさんたちにとって非常に不便で、理解に苦しむものでした。さらに、地下鉄車内では、信じられない光景が広がっていました。子供たちが床に座り込み、親はそれを見ているだけで、注意する様子もありませんでした。極めつきは、ホームで子供がしゃがみ込んで、用を足すという行動でした。その場に居合わせたブレンダさん一家は言葉を失い、娘は顔を手で覆い、小さな声で信じられないとつぶやきました。周囲の人々は誰一人として、この行為を注意することなく、見て見ぬふりをしていました。この出来事は、ブレンダさんたちの中でマナーの違いという考えを超えた大きな衝撃を残しました。その後も、買い物やエレベーターでの列の割り込み、公共の場でゴミを捨てる光景など、次々と中国の公共マナーに対する違和感を感じる出来事が続きました。メリルさんは、これがここでは普通なのと諦めたように語り、彼女が中国で感じていた価値観の違いが離婚の一因であったことを打ち明けました。こうした体験を通じて、ブレンダさん一家は中国での滞在に次第に疲れを感じるようになり、早く日本に行きたいと願うようになり、フライトの変更が可能だったこともあって、予定を早めて中国を離れ、期待を胸に日本へ向かいました。ブレンダさん一家が日本に到着した時、胸には期待と少しの不安が入り混じっていました。中国での経験は予想外の出来事が続き、その印象が強く残っていたため、日本ではどうだろうと半信半疑の気持ちで日本行きの飛行機に乗り込んだのです。しかし、飛行機内での雰囲気は中国行きの便とは明らかに異なっていました。日本人乗客たちは静かに過ごし、親子連れも子供が行儀よく、親は周囲に気を配っている様子が印象的でした。その落ち着いた雰囲気に、ブレンダさんたちは徐々に期待を膨らませていきました。そして、日本の空港に降り立った瞬間、一家は目の前の光景に衝撃を受けます。空港内は驚くほど清潔で整然としており、そこに設置された案内ロボットが、ようこそと話しかけてきたのです。娘は思わず驚きの声を上げ、デジタルスクリーンに映し出される広告や案内表示にも感動していました。まるで未来の世界に来たかのような空港の光景に、家族全員が魅了されました。空港を後にしてホテルに到着すると、フロントでのスタッフの対応にも驚かされます。スタッフは、丁寧に英語で説明をしてくれ、周辺の地図を使い、近くの飲食店や観光スポットを詳しく教えてくれたのです。
そのきめ細やかな配慮にブレンダさんたちは安心感を覚え、部屋に入ると整った空間と飾られた生け花が旅の疲れを一気に癒してくれました。ホテルで少し休んだ後、一家は教えてもらった地図を手に近くのうどん屋へ向かうことにしました。夜道に少し不安を感じていたブレンダさんでしたが、外に出るとその心配はすぐに消えました。街中は明るく整備され、子連れの家族やベビーカーを押して歩く親子の姿も見られるほど安全な雰囲気が漂っていたのです。イギリスでは夜に子供を連れて外出することは考えられないため、その穏やかな光景にブレンダさんは大きな安心感を覚えました。うどん屋の店内は夕食時で混雑していましたが、客たちは騒ぐことなく静かに食事を楽しんでいました。ブレンダさんたちも席に案内され、店員の親切な対応に感謝しながら注文を済ませました。運ばれてきたうどんは、イギリスでは味わったことのない、あっさりとした優しい味わいでした。娘も目を輝かせて箸を進め、これはすごく美味しい、と感激した様子で、うどんをすすっていました。スープの味は、まるで胃に優しく染み渡り、旅の疲れを癒してくれるようでした。翌朝、ブレンダさん一家は、ホテル近くの公園に散歩へ出かけました。そこでもまた、日本の清潔さと秩序に驚かされます。公園内はどこを見てもゴミ一つなく、美しく整えられていました。また、ランニングをしていた日本人が、軽く会釈をして通り過ぎる姿に、ブレンダさんたちは、心を打たれました。日本人の礼儀正しさや他人を思いやる心遣いが、こうした日常の中にも現れていることを実感したのです。さらに、公園を歩く娘の姿がとても印象的でした。彼女はアニメで見た風景と重なる日本の景色に目を輝かせ、東京タワーを見つけた時には、本物だ、と大興奮して駆け寄りました。神社の鳥居や石灯籠を目にした際も、これ、アニメで見たまんまだ、と声を上げ、終始嬉しそうにしていました。娘がここまで喜ぶ姿を見て、ブレンダさんは本当に連れてきてよかったと心から感じたのでした。日本で数日間を過ごす中で、ブレンダさん一家はこの国の素晴らしさを実感していきました。どの場所も清潔で、公共マナーが徹底され、日常のあらゆる場面で安心感を覚えました。娘にとっても日本の生活環境は非常に新鮮で、日本に住んでみたいなと何度もつぶやくようになりました。その言葉を聞くたびに、ブレンダさんは娘にとって日本は特別な場所になったのだと実感し、胸が熱くなりました。ブレンダさんは日本での体験を通じて、家族にとってこの国がただ訪れるだけの場所ではなく、将来の選択肢になり得ると考えるようになりました。安全で清潔な環境、そして礼儀正しい人々と心温まる日常、それらすべてがブレンダさんたちにとって特別な魅力となったのです。イギリスに戻ったら、この素晴らしい体験を友人や家族に伝えたい。そしていつかまた、家族全員で日本を訪れるだけでなく、この国で暮らす未来を目指したいと、ブレンダさんはそう強く思うようになりました。ブレンダさん一家が日本での心温まる体験に感動している一方で、同じように日本を訪れて価値観を大きく変えたもう一人の人物がいました。彼女の名前はリーファ、中国の名門校に通う高校生です。リーファさんにとって日本への修学旅行は最初から期待薄の旅でした。彼女は裕福な家庭で育ち、中国こそが世界一の国という考えが当然のように浸透する環境で生活していました。そのため、修学旅行先が日本と決まったとき、彼女を含めた生徒たちの間では不満の声が上がりました。もっと遠いヨーロッパが良かった、日本なんて言っても意味がないといった否定的な意見が飛び交い、リーファさんもその一人でした。さらに、彼女自身が持っていた日本に対する印象も良いものではありませんでした。経済が停滞して衰退している国、人口減少で未来がない国といった先入観が彼女の中で根強く残っていたのです。それでも学校の決定に従わなければならず、リーファさんたちは
日本行きの飛行機に乗り込みました。その機内で彼女は早速日本人の振る舞いに違和感を覚えます。中国人乗客たちは大きな声で会話をしたり、乗務員を呼ぶときも遠慮なく声を張り上げていました。一方、日本人乗客たちは静かに本を読んだり、眠ったりしており、必要な時には小さな声で乗務員と会話をしていました。リーファさんにとって、この控えめな態度は理解しがたく、感情が薄いと感じたのです。しかし、日本の空港に到着すると、彼女の心に少しずつ変化が生まれ始めます。空港内は驚くほど清潔で、整然としていました。リーファさんは、こんな場所が本当にあるの？と驚き、友達と顔を見合わせます。トイレの洗面台にゴミ一つなく、利用者が後始末を徹底している様子に感動を覚えたのです。空港を出てバスでホテルに向かう途中、窓の外に広がる日本の街並みもまた彼女を驚かせました。整備された道路、並ぶ高層ビル、そして何よりも静かな環境、中国の都市とは大きく異なるその光景に、リーファさんは言葉を失いました。日本は思った以上に発展していると感じ、彼女の中で少しずつ偏見が薄れていきます。ホテルでの夕食では、本物の和食に触れる機会がありました。それまで魚料理を苦手としていたリーファさんは、和食なんて地味でつまらないと思っていましたが、出てきた料理を一口食べた瞬間、その印象は大きく覆されました。丁寧に作られた繊細な味わいに驚き、これが本物の和食なんだと感激しました。彼女は友達と一緒に料理の写真を撮りながら、日本の食文化に対する興味が湧いてきたことを実感します。翌日の観光では、さらに日本人の礼儀正しさに触れる機会がありました。ホテルのロビーで友達と騒いでいた際、日本人の旅行者が翻訳機を使って楽しい旅行になりますようにと話しかけてくれたのです。その行為に驚いたリーファさんは、日本人は控えめで自己主張が少ないと思っていた先入観が他者への配慮という美徳に基づいていることを理解しました。そして、リーファさんの日本滞在の中で最も印象的な出来事が起こります。それはサービスエリアでバスに置き去りにされてしまった事件でした。泣きながら途方に暮れる彼女に声をかけてくれたのは日本人夫婦でした。彼らは翻訳機を使いながら親身に事情を聞き、ガイドに連絡を取る手伝いをしてくれただけでなく、自分たちの車で彼女を目的地まで送ってくれたのです。その親切さと行動力に、リーファさんは心から感動しました。中国では考えられない、こんなに他人を助けてくれる人がいるなんて、と胸が熱くなる思いで、感謝の言葉を繰り返しました。こうして、日本での修学旅行を通じて、リーファさんの価値観は大きく変わりました。日本は衰退しているという先入観は完全に消え、他者への配慮を大切にする日本の文化に、尊敬の念を抱くようになりました。帰国後、リーファさんは家族や友人に日本での体験を熱心に語り、次の長期休みには家族と一緒に日本を再訪する計画を立てるまでになりました。ブレンダさん一家とリーファさんの物語が交差し、日本がそれぞれの心に深い印象を与えたことがわかります。日本での体験は、彼らにとって単なる観光ではなく、人生の価値観を揺さぶる特別な経験となりました。日本での滞在を終えたブレンダさん一家は、イギリスに帰国してからも、その感動を忘れることができませんでした。彼女は、日本での体験を友人や家族に熱心に語り、ぜひ一度訪れてみてと勧めるようになりました。また、日々の生活の中に日本で感じた価値観を取り入れたいという思いから、娘と一緒に日本食を作ったり、日本の礼儀や習慣について話し合ったりするようになりました。一方、リーファさんもまた、日本での体験が自分の考え方を大きく変えたことを実感していました。それまで中国が世界一と信じて疑わなかった彼女でしたが、日本での滞在中に出会った清潔な環境や親切な人々、礼儀正しい文化に触れ、その偏見は完全に消え去りました。
日本での数日間の体験は単なる観光にとどまらず、ブレンダさん一家やリーファさんにとって新しい人生観を育むきっかけとなりました。ブレンダさん一家は日本で暮らす未来を夢見ながら、日常に日本の文化を取り入れ、リーファさんの家族は次の旅行を楽しみにしつつ、感謝を伝える再会を心待ちにしています。異文化との出会いが人々の心をどのように変えるのか、ブレンダさん一家とリーファさんの体験を通してお届けしました。この旅の物語を楽しんでいただけたら幸いです。ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。日本文化ってここまで深いものだったのか。今回はチェコの高校生が修学旅行で日本へ行くことになり、初めての異文化体験に戸惑いながらも和食や茶道、新幹線など日本独自の魅力に触れるお話です。特にアニメ好きのナタリアが見せた情熱がクラスメートの心を動かし、旅の結末は予想外の感動へとつながります。この修学旅行が彼女たちの価値観をどう変えたのか、その全貌をご覧ください。チェコの高校では毎年2年生になると海外研修を兼ねた修学旅行が行われていました。この修学旅行は生徒にとってただの観光ではなく、文化や価値観を学ぶ絶好の機会であり、将来の進路にも影響を与える重要な行事とされていました。そのため行き先の発表は生徒たちにとって一大イベントであり、教室中が期待に満ちていました。今回はチェコの高校生が修学旅行で日本文化に触れ、新たな発見と感動を経験するお話です。その年、学校では行き先は中国になるという噂が広まっていました。壮大な歴史と急速な経済成長を持つ中国は、生徒たちにとって興味深い学びの場となるだろうと誰もが考えていました。特に成績優秀なアデラは中国語を独学し、将来のキャリアに役立てようと準備を進めていました。歴史的な名所を訪れ、その背景を直接学ぶことで自分の知識を深めたいと、彼女は期待に胸を膨らませていたのです。発表当日、担任の教師が修学旅行の行き先は日本ですと告げた瞬間、教室中が騒然としました。多くの生徒は驚きと戸惑いの表情を浮かべ、一部はその場で講義を始めるほどでした。誰もが中国行きを信じ込んでいたため、予想外の日本という行き先に納得できず、不満の声が広がっていきました。そんな中、一人だけ異なる反応を示す生徒がいました。それが、クラスで控えめな存在だったナタリアです。普段はおとなしく目立たない彼女が、日本に行けるなんて夢見たいと小さくつぶやいたのです。その言葉に、教室の空気が一瞬止まり、周囲の視線が彼女に集中しました。ナタリアは普段からアニメや漫画が好きなことで知られており、その影響で日本文化への強い憧れを抱いていました。彼女は日本のアニメや漫画について単なる娯楽ではなく文化そのものだと熱心に語りました。その美しい描写や繊細な感情表現、そして独自性について話す彼女の姿は普段の控えめな様子とはまるで別人のようでした。ナタリアの話を聞くうちに、クラスの他の生徒たちも次第に考えを改め始めました。アデラもまた実際に行ってみなければわからない、と少しずつ興味を持ち始めました。そして生徒たちはきっと新しい発見があるはず、と期待を抱きながら日本行きの準備を進めることにしたのです。生徒たちは不安や期待を抱えながら、いよいよ出発の日を迎えました。チェコの空港を飛び立ち、長いフライトと乗り継ぎを経て、彼女たちはようやく関西国際空港に到着しました。疲労が溜まっているにもかかわらず、生徒たちは空港のロビーに足を踏み入れた瞬間、その光景に目を見張りました。まず、彼女たちの目に飛び込んできたのは、どこを見ても隅々まで清潔に保たれた、広々とした空間でした。輝く床や整然と並んだ案内板、明るく親しみやすい雰囲気が漂うその場所は、これまで訪れたどの国の空港とも違っていました。日本ってこんなにピカピカな場所なのかと、心の中で感嘆の声を漏らしながら、彼女たちはその場の秩序正しさに驚きを隠せませんでした。さらに入国審査の列に並んだ時の光景は、彼女たちにとって一種の衝撃でした。
長い列にもかかわらず、誰もが静かに順番を待ち、親に連れられた小さな子供までもが落ち着いて行動していました。チェコでは混雑した列で割り込みや焦りが見られることが日常的だったため、この光景は驚きとともに日本という国の規律や文化を強く感じさせるものでした。審査が進むにつれ、生徒たちはさらに感銘を受けることになります。審査官たちは効率的でありながらも、丁寧で親切な対応をしてくれ、不明点があれば優しく説明してくれました。英語でのスムーズな対応にも安心感を覚え、緊張していた心は次第に和らいでいきました。このような手続きの迅速さと配慮に満ちた態度は、チェコではほとんど体験したことがなく、彼女たちにとって新鮮な驚きでした。入国審査を終え、荷物を受け取り、空港を出てバスに乗り込むと、今度は窓の外に広がる景色が彼女たちを圧倒しました。道や歩道はどこもきれいに整備され、舗装もしっかりしていて、バスの揺れも少なく快適そのものでした。さらに市内に近づくと、伝統的な建物と近代的な高層ビルが調和して並ぶ独特の街並みが目に入りました。その美しさに息を飲むほどで、これが日本なんだと心の中でつぶやく生徒もいました。到着したホテルでもまた驚きの連続でした。ロビーに足を踏み入れた瞬間、スタッフが全員に笑顔で挨拶し、丁寧に接してくれる姿が目に入りました。学生団体であるにもかかわらず、一人一人が大人と同じように尊重されていると感じたその対応に、生徒たちは感激しました。チェコでは学生が団体で訪れると軽んじられることが多かったため、日本での扱いは彼女たちにとって特別なものだったのです。修学旅行の初日を終え、いよいよ日本文化に触れる体験の日がやってきました。生徒たちはこの日のために事前にスケジュールを確認し、自分たちが選んだ体験学習に胸を高鳴らせていました。そのメニューの中でも特に注目されたのが、本場の和食と茶道体験でした。この二つは日本の伝統と美意識を直接感じられる貴重な機会だったのです。まず生徒たちを待っていたのはホテル内のレストランでの夕食でした。運ばれてきた料理を見て彼女たちはその美しさに目を見張りました。天ぷらの盛り合わせは彩り豊かで見ただけで食欲をそそるものでした。そして白米の艶やかな輝き、チェコでは白米はどれも粘り気が少なく味気ないという印象を持っていた彼女たちにとって、この白米は衝撃的でした。一口食べると噛むごとに甘みが広がり、これが本当のご飯なんだと感嘆の声を漏らす生徒もいました。さらにサクサクとした衣に包まれた天ぷらはエビや野菜の自然な風味を引き立てる一品でした。一口食べるたびに素材そのものの美味しさが感じられ、生徒たちは和食とはこれほどまでに奥深いものなのかと体感しました。そして味噌汁の優しい味わいが体全体を温め、日本の食事がただの栄養摂取ではなく文化そのものだと気づかされたのです。翌日、生徒たちはグループに分かれて茶道体験や着物体験に参加することになりました。アデラたちのグループは茶道体験を選び、古民家を改装して作られたという茶室を訪れました。その建物は伝統的な木造建築で、畳の柔らかな感触や温かみのある木の色合いに一歩足を踏み入れただけで心が落ち着く空間が広がっていました。茶道の先生は優しい笑顔で迎えてくれ、まずは茶室の役割について説明を始めました。茶室はただお茶を飲む場所ではなく、心を落ち着け、相手を思いやる場ですという言葉が生徒たちの心に深く響きます。その後、先生が見せた抹茶を立てる動作は、すべてがゆったりとしていて丁寧でした。その姿に、生徒たちはまるで時間がゆっくりと流れているかのような感覚を覚え、自然と緊張が解けていきました。いよいよ自分たちで抹茶を立てる番がやってきました。初めて触れる茶筅を使い、抹茶を泡立てようとしますが、その動作は思ったよりも難しく、生徒たちは悪戦苦闘します。それでも茶筅を動かすリズムや抹茶の香りに集中していくうちに、不思議と心が落ち着いていくのを感じました。さらに茶碗を手に取る際には、両手でゆっくり回すよう指導されました。
その動作には茶碗を持つ者としての感謝の心が込められていると聞き、生徒たちは改めて、茶道がただの儀式ではなく、日本人の精神文化を体現したものであることを実感しました。そして抹茶を口に含んだ瞬間、ほろ苦さが口の中に広がり、今まで経験したことのない深い味わいに驚きました。この茶道体験を通じて、生徒たちはおもてなしの真髄に触れたのです。茶道は単なるお茶を立てる行為ではなく、感謝の心、相手への思いやり、そして心を鎮める大切さを教えてくれるものでした。その一連の流れの中で、日常の忙しさや慌ただしさを忘れ、心が癒される特別な時間を過ごすことができたのです。修学旅行が進む中、生徒たちは日本での新しい発見と体験を楽しみながら、京都での自由行動の日を迎えました。各グループが観光名所を巡り、お土産を買い、異国の文化を満喫していました。しかし、その日の終わり、ホテルに戻る途中で、アデラにとって予想もしなかった事態が起きました。彼女はふと、自分のバッグの中にあるはずの財布が見当たらないことに気づきます。バッグを何度も探し、周囲にも目を配りましたが、財布はどこにもありませんでした。その中には、現金だけでなく、クレジットカードや身分証明書も入っており、それを失えば、旅行どころか、日常生活にも支障をきたすという重大な事態でした。チェコでは、貴重品を落とすと戻ってくることは、ほとんどなく、特に財布が戻る可能性は、限りなく低いというのが、一般的な認識でした。そのため、アデラは、不安と絶望のあまり、パニックに陥りそうになりました。しかし、彼女はその状況を教師に伝え、ホテルに戻ると、すぐにフロントスタッフに相談することになりました。ホテルのフロントで事情を説明すると、スタッフは驚くほど落ち着いた様子で対応してくれました。まずは落ち着いてくださいと、英語で優しく声をかけられた瞬間、アデラは少しだけ心が和らぎ、続けて、日本では落とし物が交番に届けられることが多い。と説明し、最寄りの交番に行くことを勧めてくれたのです。教師と共に交番を訪れると、警察官は笑顔で迎えてくれ、アデラの状況を丁寧に聞き取りました。その後、警察官は手続きを進めながら、落とし物として届けられた財布がないかを確認します。数分の間、アデラは不安を抱えながら待っていましたが、警察官から似た財布が届けられていると伝えられ、指定された警察署へ向かうことになりました。警察署で差し出された財布を見た瞬間、アデラは思わずこれです。と声を上げました。中身を確認すると、現金もカードも、すべてがそのままの状態で戻ってきたのです。アデラは信じられない思いで、警察官に何度もお礼を伝え、感動で胸がいっぱいになりました。見知らぬ誰かが拾った財布を交番に届け、それを元の持ち主に返す。この一連の出来事は、アデラにとって、日本の文化や人々の誠実さを強く実感する瞬間となりました。落とし物は戻らないという彼女の固定観念が、この出来事を通じて完全に覆されたのです。ホテルに戻ったアデラは、フロントスタッフにも心から感謝を伝えました。スタッフは笑顔で無事に見つかってよかったですと返してくれ、その何気ない温かい言葉がアデラの心に深く刻まれました。財布が戻ってきたこと以上に、人々の親切さや支え合いの精神に触れたことが、彼女にとって忘れられない体験となったのです。この事件を通じて、アデラは日本人の誠実さと共助の文化に感銘を受けました。それは彼女にとって単なる旅行のハプニングではなく、日本という国の価値観を直接体験する貴重な機会となりました。失われた財布が戻ってきたという奇跡と、それを可能にした文化の力は、アデラの中で日本への印象をさらに強いものにしたのです。京都での滞在を終えた生徒たちは、次の目的地である東京へ移動するため、新幹線に乗り込みました。それは日本の技術力と文化の結晶ともいえる交通手段であり、生徒たちにとって未知の体験でした。ホームに入ってきた新幹線の姿は、流線形の美しいフォルムと光沢のあるボディが目を引き、まるで近未来の乗り物を見ているような感覚を抱かせます。その精巧なデザインに感嘆しながら、生徒たちは期待と興奮を胸に車内へと足を踏み入れました。
車内に入ると、そこにはさらに驚きが待ち受けていました。座席は広々としており、足元に余裕があるだけでなく、空間全体が清潔感に溢れています。どこまでも快適なその空間に、生徒たちは一同、これが電車なのかと驚きを隠せませんでした。やがて、新幹線が動き始めると、滑るように静かに走行するその感覚に、彼女たちは顔を見合わせながら、感嘆の声を上げます。本当に動いてるの？と、冗談交じりに話す生徒もいるほど、振動や騒音がほとんど感じられないのです。窓の外に広がる風景も、また圧巻で、田園風景が続くかと思えば、瞬く間に高層ビルが立ち並ぶ、都会の景色へと変化していきました。さらに、生徒たちを最も驚かせたのは、新幹線の時間の正確さでした。車内アナウンスで、到着予定時刻が告げられると、一人の生徒が腕時計を確認します。次の駅に到着した瞬間、本当に時間通りだ、と驚きの声を上げました。その精度の高さは、チェコでは考えられないものであり、生徒たちの間に静かな尊敬の念を生み出しました。東京に到着した翌日、彼女たちは修学旅行の特別イベントとして最新のテクノロジーを駆使した体験型施設を訪れることになりました。その施設は訪れる人々を物語の登場人物として取り込む仕掛けに満ちており、ただ見るだけでなく、五感を使って楽しむ新しいエンターテイメントを提供していました。一歩足を踏み入れた瞬間、巨大なスクリーンと立体音響が組み合わさった空間に包まれ、まるで物語の中に吸い込まれたかのような錯覚を覚えます。特に生徒たちが注目したのは日本のアニメとコラボレーションしたアトラクションでした。中でもアニメ好きのナタリアが絶対に見たいと目を輝かせていたアトラクションでは、キャラクターたちが映像の中から語りかけてくるような演出がありました。ライブ空間のように鮮やかな色彩と音楽が融合したその世界に生徒たちは没入感を楽しみ、まるで自分が物語の一部になったような気分を味わいました。こうした体験を通じて生徒たちは日本が持つ伝統と現代の共存を深く感じ取りました。新幹線が象徴する精密な技術と効率性、そしてアニメやエンターテイメントが生み出す創造性、そのどちらもが日本の文化の一部であり、多様性の中に調和があることに気づかされたのです。帰り道のバスの中、生徒たちは新幹線の快適さや施設での体験について語り合い、興奮冷めやらぬ様子でした。この日々は単なる観光ではなく、彼女たちにとって日本の文化と精神を学び、自分たちの視野を広げる貴重な時間だったのです。旅行が終わっても、彼女たちの心には、もっと日本のことを知りたいという、新たな目標が残されていました。修学旅行を終え、チェコに帰国したアデラは、日本での体験を忘れることができませんでした。新幹線の正確さや清潔感、ホテルスタッフの丁寧な対応、そして茶道や和食に触れたことで、日本の思いやりの文化を強く実感したからです。それまで彼女にとって日本は遠くの国であり、漠然とした興味の対象に過ぎませんでした。しかし、この旅行を通じて日本が持つ伝統や技術、そして人々の誠実さに心を打たれ、もっと知りたいという気持ちが芽生えたのです。特にナタリアと過ごした時間が大きな影響を与えました。アニメ好きのナタリアから日本のポップカルチャーがいかに現代の若者に夢を与えているかを聞き、それが単なる娯楽にとどまらず、日本文化全体を支える重要な要素であることに気づかされたのです。帰国後、アデラはナタリアと共に日本語を学び始め、日本のアニメや文学に触れる機会を増やしました。そして将来は日本に留学して、さらに深く文化を学びたいという新たな目標を掲げました。この旅行はアデラにとって人生を変える大きなきっかけとなり、彼女の価値観を広げ、次なる挑戦への原動力となったのです。チェコの高校生たちが日本で体験した驚きと感動の連続、いかがでしたか？文化や価値観の違いを超えて、彼女たちが得た発見と学びは、私たちにも新たな視点を与えてくれますよね。あなたが彼女たちの体験で特に共感した部分や印象に残ったエピソードはどれですか？
ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。